それではじゃあ2位だったバネッサ・タン選手に、まず最初にインタビューをしたいと思います。なんでこのコンペに出ようと思ったんですか？ I thought it would be a very good experience to expose myself to like outside competition. And I think it was really very good for me because I haven't been out climbing like external competitions a lot. Yeah. 大体僕はなんとなく意味は分かったんですけど、この大会に参加することはすごいいい経験だと、シンガポールから外の大会に出て、そうなんですよ、その経験、いい経験になるということで、このコンペに出る判断をしましたということですね。じゃあ、and I really hope your climbing will be really good in March final round.Yeah, I hope to improve myself like from here onwards because we've actually come here for a training trip. So yeah, I actually learned a lot from Japan. 次来た時にもっと進化して、今回はねトレーニングで来たんですけど、次来た時にはもっともっと進化して大会に臨みたいと思いますということですね。それでは今回1位の曽我綾乃さんにインタビューしたいと思います。もう正直前半なんで圧巻だったんですけど、課題はどうでしたか？そして楽しめましたか？はい、課題はとても面白くて、雰囲気もとても良くて楽しめました。一番楽しかった課題はどれかな？あそこの紫のピンチの課題です。ファットピンチでね、女の子はきっと持ちづらいだろうなとは思うんだけど、それはこう結構好きなタイプ、それとももっとタイプでした。なんか初めて持ったホールドで持ち感とかも全然わからない状態だったので、すごい丸く感じました。本戦でもあんなファットピンチいっぱい出ると思うんで、ぜひいいクライミングをして、それこそそうだよね、決勝で活躍するのを待ってますんで、決勝に残れるように、もっと本戦ではいい登りができるように頑張ります。ということで、フィッシュ&バードラウンド8、皆さんどうだったでしょうか。それではまたラウンド9でお会いしましょう。さようなら。Thank you very much。ありがとうございます。
す。